はい、皆さんこんにちは。今回はバンクーバーにある PNE プレイランドに行ってきました。今回私が行ったのは10月に行ってきたので夜6時からのオープンだったんですけど、夏場はお昼も空いてるそうです。チケットは事前にネットで買って1人 44.5 ドルでした。で、入り口でその買ったチケットとワクチンレコードを見せて入ります。オープン前からこの入り口でスタンバってたんですけど、オープンになった瞬間みんなむっちゃ走ります。これは多分世界共通ですね。オープンの時間に行ったからか入り口でゾンビたちが迎え入れてくれました。まず最初は入り口近くにあったこれ、みんなこれに向かって走ってたんでこれに乗ることにしました。これは席が外向いてるのと中向いてるの両方あって、絶叫好きな私はこれすごい楽しかったんですけど、苦手な友達はもう泣くほど怖かったそうです。日本の遊園地とか動物園にもよくブランコってあるじゃないですか。それの高い版です。何が怖いって安全装置がこんだけしかないんです。これは多少絶叫苦手でも乗れると思います。景色も綺麗でした。はい、これまた意味わからんぐらい回ってますよね。これ一応縦向きに回ってるんですけど横にもグラグラ回ってるんですよ。で、乗るとここれなんですけど見えます？ベルト1本すら何もないんです。これは休憩がてら乗ったんですけど全然怖くなかったです。絶叫が苦手な友達も大丈夫やったんですけど、人によったら酔いやすいかもしれないです。I am Walter Van Horn, and this is my wife. Mary Van Horn, pleasure to meet you all. Now, many of you have probably been here before, seen the mansion, the portal, all that fun stuff. Well, this year we thought we'd do something a little bit different. And so without further ado, here is the Van Horn family seance. That's where you clap. お祭りのゲームみたいなのもいくつか並んでました。この時すごい寒かったのでこのホットチョコレートで温まれて幸せでした。シューティングゲームもありました。みんなでしたんですけど私は下手すぎてもう秒で終わりました。これやばくないですか。端っこにそれぞれ人乗ってるんですけどこんだけ回されて画面に映りきらないぐらい大きいし、さすがに怖くてよう乗らなかったです。もし乗るってなったらこれは唯一追加料金言いました。今まで大人向けのクレイジーな乗り物ばっかり紹介してきたんですけど、こういったお子さん向けのもありました。私が行ったのは2021年の10月に行ったので今年は変わってることがあるかもしれないんですけど、すっごい楽しかったんでバンクーバーに住んでる方はぜひ行ってみてください。